トーミシー、バルガ、ことで、マホ、私たちは、ジェロでーす。イエーイ。というわけで、の前に急にやめて、びっくりしちゃった。いや、この映画よく読んでるから、バルガ。ということで、本日は、ことだよー。わー、第1回。前回は、はるかをやって、見事私が優勝いただきましたんですけれども、今回はコトネをやっていきたいと思いまして、果たして2人はどちらの方が私のことを理解しているのかなっていう感じなんですけど、ちなみにうちのことは理解してる2人は。でもやばいしーってなんの。一つ思うのが、コトネって結構趣味とかコロコロ変わる、確かに、ようなイメージが難しい。トレンド、トレンドが頭に入ってればいけるけど、でも割とトレンドっていう感じではない。この質問が来たらじゃあどう答えるのかなっていう、直感ね。それではレッツチェーゴー。第1問目、はい、小さい頃の将来の夢は。それ魔法もある、その人。これかぶりだわ。全員分ある。全員分あるわ。これはせーので答えてもらおうかな。うん、せーの、モデルさん。おー、でもいい線いってますね。やっていい？いや、なんかモデルは昔じっと、ね、見えないから。こっちに反映するとき意味ないかなって仮説あるけど、女優で、あの、そこには好きな男の子になんかこういう感じでやったみたいなやつを思い出して、絶対女優だなと思った。じゃあそれでは答えいきましょう。モデルさんとデザイナー。モデルさん。デザイナー。ちょっとごめん、何？ちょっとごめん、何？ってことは？おー、これは1ポイントにしましょう。ね、やったー！すごい！ちなみに小さい頃、富永愛さんにめちゃめちゃ憧れを持ってて。第2問目、はい、はい、あなたが一番幸せだなって思う時はどんな時？幸せね、うん、前にもなんか言ったことあるような気がする、ライブ配信とかで。絶対これ自信ある。それピンポイントの可能性もあるし、大きくにする可能性もあるなっていうのは。それでは答えてもらいましょう。せーの、イカを食べながら映画を見る。あー、これは VTR どうぞ。でもやっぱり食べてる時。これははるかに1ポイントですね。はるかですね。はい、いや、映画は幸せじゃないか。大丈夫。大丈夫。続いて、いや、これは高校時代の頃を思い出してほしいんですけど。あー、親友でした。でしたって何？過去形。でしたって闇が深いな。あの、神に友とか言っての方の親友だったかな、うちら。え、心に友じゃなかったっけ？あれ？おっと！誰とだよ！誰とだよ！サイズのメニューで一番好きなのは何？よく行きましたね、高校の頃。ね、待って、あれ？待って、名前わかんない、あの商品名が。じゃあこれも一斉にお願いします。せーの。はい、イカのやつ。イカハンバーグ。ちょっと待って、ピザかハンバーグってさ、ずるくない？いや、でもピザもいっぱい種類あるじゃん。あの、マルゲリータ。違うよ、マルゲリータ。ハーコンピザはラストだよ。いきます。はい、なんか、キノコ野菜ピザみたいなやつ。キノコ野菜ピザでしたー。いや、それより最初止まらない。何？いや、質問されて笑ってるんで、一人で撮ってるんですけどね。4問目、はい、自分のコンプレックスは。これさ、間違えたらさ、傷つけることになるよね。本当だよね。いや、じゃあ大ヒントいきましょう。はい、見た目ではない。せーの、めんどくしょう。あー、いきます。はい、でもいっぱいあるんですけど、自分でも自分のこと分かんないことでした。なんか何考えてるのか自分でも分かんなくなるんだよね。いや、これの感情がうちだけじゃないならうちは嬉しいんだけど。え、絶対あるでしょ。じゃあ5問目、はい、もう質問の中で一番好きな動画は。動画、あー、これはちょっと種類に分かれてくるけどね。ダンス動画なのか普通の動画なのか。あ、じゃあそこだけ言ってほしい。いや、それは言えないです。あー、せーの、
泣いてはいけないダンスバトル。絶対違うと思うよ。行きましょう、せっかく VTR。一週間好きなもの生活でしたー。なんですけど、なんで第6問目、はい、もしあなたに武器が一つ追加されるとしたら何にしますか。すぐわかりました。じゃあこれは一人ずつ答えてもらおう。時間を止める。おー、魔法の杖。おー、杖ね。何でも使えるよ。なるほどね。行きましょう。はい、頭の回転の速さでしたー。引っ掛け問題かこれ。ね、待って、全然当たってないんだけど、ね、やばくない。もしあなたの未来が見えるとしたら見ますか、見ませんか。え、またその理由は。これは見るか見ないかまず二択なのね。まずね。で、二択でどっちか当たったら1ポイントね。理由も当たったら2ポイントね。お、でかいぞ。え、そんな時って午前中ですよ。それはあれさ、そんな変わる。うち、うん、違うから。まず、はい、見ます。うん、なぜかというと稼げるように行動したいから。昨日この動画を撮る前に引っ越しのことについて話したんだよ。で、一人このぐらい、このぐらいの家賃じゃないと住めないよねっていう話をしたので、その引っ越しを円満に生かせるために稼げるようにっていうのだと思います。まず見ます。理由はその方が今後どうやって行動すればいいか分かるから。これは迷った。じゃあ答えね。お願い。見ます。よっしゃ。なんかあ、ここ絶対嫌だなって思うところを修正するでしたー。え、でもちょっと近いけど、ね、真帆めっちゃ近いから真帆2ポイント。マジ？やばい。マジ結構嬉しいのかな。危ねえ、最初見ないって書いてたから。よかったね、カルテ。ね、ライアンが琴音にメッセージを送るとしたら何を送りたい？ちなみにチャンネルですか？呼び捨てですか？呼び捨てで。なんか、もう的だよね。だから癒し系かなみたいな。癒し系ね。じゃあさ、言われたことは何て言う？よっしゃーってなる。あー、なんかわかるかもしれない。オッケー！はい。今日も頑張ったら美味しいご飯が待ってるよ。答え。あー、なんもないよでした。痛めつけられた方が頑張れる説、うん、何クソってなるから、こういうのを毎日見たら気合が入ります。ムカつかない。なんもないよ。1問、一生お金に困らないとしたら何したい。もう直感いくわ。これは答えられたら20万ポイントです。絶対当たってます。全国のイカを買い占める。近いよ。コーラ買いだめ、ニート生活。答えはこちらです。でも世界旅行でした。いやでも世界旅行か。単純じゃないんだって。単純に考えすぎた。思ったちょっと2、3だと思う。ということで、琴音王はマホでした。明日は魔法王、どっちが優勝するのかお楽しみに。最後までご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。この動画が良かったと思ったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。あと SNS のフォローもお願いします。お願いします。以上、最後でした。バイバイ。